火台完成しました。12月25日にはかかりづらい場所でクリスマスイベントをするクマみたいなトナカイ。イベント当日は真冬、そして海。寒すぎて部屋から出たくないみんなの重たい腰を上げるために焚き火で会場を温めます。まずは焚き火台を作っていこう。トナカイは視界が悪く汚れてはいけないので抜きます。岡山の解体業者さんからドラム缶を購入し、どうやって切断しようかと悩んでいたら一件の位置情報が送られてきました。早速向かうと86歳のおじちゃんが迎えてくれました。すぐに真っ二つになりました。下の穴を開けて完成。試し炊きをして完璧。これで会場暖かくできるて。まあでも寒いから来るときはめっちゃ暖かくしてきてね。ちなみにこのトナカイさんめっちゃ暖かいよ。